Number 45 and number 46 Original Fireworks。 45番創造花火虹色月下美人、長野県信州煙火工業の作品です。混んでなかったですか？今ちょっと空いたところで、行った時は混んでたけど。行った時はね、ずーっと並んでてね、出てきたらガラガラ。そんなもんなんですよね。緑のはみんな詰まっちゃって。46番桜川に咲く桜花美人、東京都細谷エンタープライズの作品です。